スポーツジャストワンをご覧いただき、本当にありがとうございます。この動画の下に、皆様の毎日をブラッシュアップしていただける素晴らしい朗報がありますので、どうぞ。渋野日向子、2019大王製紙エリエールレディス第3日、猛烈チャージ。女子プロゴルフツアー、大王製紙エリエールレディス第3日、2019年11月23日、愛媛エリエール GC 松山。9位から出た賞金ランク3位の渋野日向子、21、RSK 産業放送は、6バーディー、ボギーなしの66で、通算13アンダー。首位と2打差の7位に浮上し、優勝争いに残った。最終日は、賞金ランクトップで、7位の鈴木愛、25、セールスフォースと4組対決。国内4勝目を目指し、逆転の最年少女王に向かう。通算1勝の森田遥、23、フリーが15アンダーで首位。渋野は、同じ組で65と伸ばした同学年の勝に遅れまいと、ショットでスコアを伸ばした。パーオン率は全体2位の 94.44%。 終盤の16番で 1m に絡めると、17番パー5も2オン2パットで連続バーディーを奪った。両親の前で好プレーを見せ、いいリズムで回れた。入ってほしいパットがなかなか入らずでしたけど、このスコアは良かったとうなずいた。優勝した9月のデサント東海クラシック最終日以来、20ラウンドぶりのボギーなし。9ホールの R は除く。国内1億円を突破したその時のスピーチで、次は賞金女王を狙いますと宣言したが、前週に3月以来の予選落ちを喫し、賞金女王は考えないと気持ちを切り替えた。この日は今季限りで第一線を退く通算3勝の一ノ瀬優希、31と初の同組で回った。最後の試合で回れると思ってなかった。ロングパットとか、どんな時も強気だなと思った。経験かなと、間近で学んだ。自身の引退時期にも質問が及び、米国に、いつか予定では21年に行くと思うけど、日本で終わりたい。40歳ではやってないかな。結婚、いつできるかわからない、笑い。しても選手をやっているかもしれないと語った。最終日は7位で並ぶ鈴木と同組対決だ。今週で賞金差が2952万円以上になると、次週の最終戦ツアー選手権リコーカップを待たずに逆転女王が消滅する重要な一日。日米4勝中2勝を最終日の逆転で挙げており、ここで勝ったらかっこいい、今日のようなショットが打てればチャンスはあると力を込めた。パット練習後は約20人の子供たちにファンサービスを行った。しゃがんで目線を合わせ、明るく話しかけるなどリラックス。女王を相席せず自然体で臨む。岩原正幸。みんなの声、渋野日向子さん第3日は猛チャージでした。やはり物が違います。やるときはやりますね。明日も今日のスタイルを踏襲していっていただけるといいです。さらに超攻撃型を進化させてください。怪我のないよう渋子流で頑張ってください。いつでも応援しています。最終日は鈴木愛と同組なので、バチバチにやり合ってほしいと思います。前回は鈴木愛と申ジエにコテンパンにされたので、渋子のリベンジなるか、ワクワクドキドキしています。会場が近ければ行きたいけど、テレビで応援します。全英の賞金は文句なく獲得賞金だから、渋野さんが一番です。日本で何勝しようが、世界のメジャー制覇とは比較にならない。プロとしての魅力も鈴木さんには悪いが、圧倒的に渋野さんの方が魅力的だ。鈴木さんのプレーを見に、わざわざトーナメント会場へ行こうとは思いません。渋ちゃん頑張ってね、必ず賞金女王を狙ってね。たとえ賞金女王になれなくても、最後まで戦い抜くことが来季に生きてくると思うよ。結婚しても選手ですか、家庭に入るタイプじゃないかもしれない。
しかし第1子にしっかりとゴルフの味を教えるとですね、20人の子供たちを相手にサービスですね。ガキ大将ムードが漂います。ひねこ姉ちゃんの黄色い声に酔ってはいけません。賞金女王ならまだまだ取る機会はあるから、一戦一戦着実に歩んでいってほしい。勝っても負けても渋子のゴルフスタイルが好きなので応援しています。もちろん勝ってほしいけど、賞金女王のことは置いといて頑張ってください。サンデーバックナインの渋子応援しています。松山はちょっと千葉からは遠いな。最後までご覧いただき本当にありがとうございました。皆様のお力が大きな支えです。よろしければチャンネル登録をお願いします。ムササビマークをクリックしてください。